どうもエルザです。それではニオ2やっていきたいと思います。今回はこちらですね、続きやっていきたいと思います。お民城を囲んだ信長は北条とお市様の引き渡しを求めたが、浅井長政は方々として引き入れるらしいということで、こちらやっていきましょう。さあ早速やっていきますか。さあアムリタをねちょっと集めまくらないとね。こっちではないか。信長が実妻を預けるほどに信を置くのじゃ。長政という男、かなりの純潔かもしれんぞ。後ろいるね。ダメージ高っ。はぁ、強いね。あんま使ってこなかったけど。この愛おしい匂い、飯が喉を通らねえ。改めてこう使ってみると強いね。正面はいけるけどって感じだね。あんなところいたか。程度200でしょ、300でしょ。やっぱ強いんだね。うん、ダメージが高いっていうのやっぱいいね。あそこいるんだけど、裏から行くしかないか。なんかいるねえ。やっば。低いね。お手持って強い。ちょっと大立ち触ってみるか。もちろん持たないけど一発が強えわ。あまあ今からちょっとコンボを覚えるのは確かに大変だけど、それを考慮したら全然使
え物にはなるからね。しかも2発いいねー、こりゃあええ。あそこいるけど、下っぽいね。強靭、まあ跳ね返されないか。気のせいか。かな、下か。この辺りにいそうな。でもやっぱ出が遅いから難しいっちゃ難しいか。成立してないか。なんでかなと思ってたら、そりゃそうやねっていう、ね、二発、それぐらい、いやあるね。そっか、刀の方はないか。ないね。侍スキルやっぱ残しとけばよかったな。どこだ？今の声はどこからだ？ほう。あそこか。逆にそんだけ攻撃してて味方気づかないって。なし。はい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 。
の野郎。まあでもそうなるよね。どう考えてもさ、攻撃されるに決まってるよね。あの辺りにいる。お。へえ、そしたら何をこっかね。で、これは足元に落とそう。さあ何が来る？二頭か。でこっちが解除していいね。この切れ具合よね、スタミナのね。やるな。ガードしてもらった方がマシって言わんばかりの。いやいいね。ただやっぱヒットアンドウェイか、戦い方としてはね。まずは、君。で、厄介な感じがするね。厄介な感じがするね。やばいやばい。遅くなってって、ね、危なで、これをドーンって撃つと、じゃこっちはおおー、なるほど。あー、じゃあ何かしらこう変わるんだね、大砲とか撃つとね。なんか今後ありそうだし覚えとこう。すまん。一瞬やったな。あ、ここにもいたわけね。はいはい。あーで、あいつがいるか。こっちは、いや、どっちもどっちで厄介だな。あ、いいね、一撃っていいね。ちょっとね、えい、1900はでっかい。そうだね、単純に出が早いというか、なんというか。
か、それといって何かいいのあるのかなとか思ったけど、あー雪月花とか横なんだ。あーへー、次横行ってみよう。74いた。あーこっち聖域ってなると、あれだ、万が一やられた時のことを考えて道開けに行こう。ショートカット作らんとね。この狭い区間でいるんだね。屍グイにやられたと。67か。上からはいけそうな感じだけどね。あったあったあった。これはきついっすね。そうだね、よくよく考えたらそりゃいるよねっていうね。さ、上はまだ行けないから先進みますか。いいねー、その距離2人は助かるな。先生縦振りのその先頭になったら横だね。で十分いけるね。いたんか。そうだね、伝令やられちゃ意味ないもんね。まだか。何故朝倉は火星に来るのだ。そう。おお。
ここさあ、全く危ない。先に上詰めるのもありだね。飛んできてるのほぼミサイルだよね。意外とガードしないね。ついた。くっ。痛いね。そうか、こっちの攻撃当たってなかったか。とりあえずあそこ邪魔なんで潰しておいて、でこっちも潰す。うん、特になし。にかけるっていうのはかっこいいけど、あれだね、上段を鍛えてないのがなかなか。詰めだね。欲しいなぁ。でもいいか、欲しい。回避行動ないってだけでこんなにきついんだね。チャーシュー音は聞こえるんだけど、ははっ、まさかの。じゃあもう一発。ほい。ああ、降りれるわけか。やばい。なんだ今の。背中のあれはちょっと気になるな。71。あれ？こっ
ち、いや初ではないか、戻ってきたね、ぐるーって回った感じか。あー、じゃああっちの床闇のところ行くとぐるーって回ってくるわけだね。ここだね。さあレベルも上げちゃいますか。ちなみに大立ちはブとりあえず50にして、でブに振ってみようか。次はあそこね、痛い、それは痛い、その視界の悪さでそれしてくるか。やばい、来たね。ちょっとやばいね。痛い相手はつらいな。で逃げられたしさすがにね、あの野郎。ちょっと先にこっち晴らしてたな、あいつの相手は。体力がある敵ではないからね。よしよし、晴れた晴れた晴れた。せっかく回復したの。
ラクビいや、爆死は爆死やけんさ。そんなん爆死言われたら、あいつ絶対許さねえ。来いよ来いよ。よし。いやー散々打ち込まれたな。なかなか強いなぁ。さあ、とりあえず倒して、んで問題は。へえ、尻尾なんだ弱点。抜けてしまって、落ち、やばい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 。あと一体いい当たりもしない。さあ、恐ろしい。はい、変わらず強えな。あそこにスライムがいたわけやね。どうしようかな。特にこっ
ちは意味なさそうだしね。ショートカットだったのか。これは便利だな。で、もうないよね。確か渡すものはないね。よし。ブラックができた。さあ、いたんか。すっかり忘れてた。さあ、7万。あそこ、ワイラか。ダメか。危ない。いやー、抜けてよかった。いや、リーチがあるのがいいね。ちなみにこの上は登るとはあ、そういうことね。橋あったんだね。遠回りしてきたんだ、単純に。またいるよ。大したことないけど、やっぱ2体とかなると辛いね。76。スライムちゃんがいますか。違った、なんで前に出た。早く早く飛び込んでこい、飛び込んでこい。それじゃない。待ってたんだよ。これ回って何かあるとかそういうわけではないかな。ん？危なっ。
はい。またいるね。危ねえ危ねえ。でここはアイテムがあるだけって感じか。え？どう取るんだ？上から降りてくるのか。なんかそんな感じだね。あー、この上いるね。で、もう何もない。入り組んでるね、ここは。めちゃくちゃ雲がいる。しよっかな。やば。なんだそんダメ。上がるしかないか。さあ、ぐーっと回って。これやべえな。この雲の数はやばい。これ以上未来に戦っても、はあ、今の殿に我らの声は届くまい。まあ物価も何かとちょっと困ってた感じか。よしよし。あーで上に行ける。
これを変えて、さあどうしよっかね。やっべえな、あいつらまで生きてんのか。で、サムライスキルが手に入ったんで、これでやっと回避行動でも発動するようになったね。とりあえず行ってみよう。よく見てんね。天守へ攻め込めぬよ。カラクリを用いるとは見上げたものですな。いかにして進むか、ね、これは腕が鳴りますの。そうだね、反対側からか。え、そういうわけではない。ちゃんと上あったね。さあこの上行ってみよし。ちょっと力を借りよう。来るがいい。見えないね。それはないわ。画面の見づらさはちょっと。これで
あーでこれで回すんだね。はいはいはい。75。さあこれで通れるところが増えた。なんかいた。何事かと思った。あ、上に上がってたが降りてくることはないでしょ。意外としっかりついてきたね。いや今が痛かったな。危ない危ない、落ちるとこやった。何もなし。赤か、青と赤があるのか。ああそういう感じね。ここも落ちましょう。我らに残された道は。はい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 。であれば。うんだよね。これ登って。動かし。いた。戻ってきてるしな。で、こっちから。いや、登れない。あら、ここか。これ登ってまっすぐ抜けると。はあ、さあ、こだまちゃん帰ってもらって。73。まあ、いっかな。それぐらいだった。いるかな。いないね。ってことは、こっからボス戦か。どうしよっかな。
よし、じゃあ行きますか。これで行くかどうかちょっと悩むけどな。ほう、救いのものをよこすとは味なこと。姉川で直隆を破ったのはお主か。ならば心置きなく夜叉となろう。マジか、お前も食われたか。痛いね。強いね。いやー、そっか。いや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 、水力高すぎやろ。当てれそうだけどね。痛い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 。やばいねえ。うわあ、強え。
待って、どんな感じで来る？さあ、遠距離。結構きっちりガードするんだね。意外と長いのね。いやじゃないんだよね。さっせい強いよ仲間さんさ、いくらなんでも強すぎるわ。
ちなみに何が手に入ったかな。自動回収、17% の確率なんだ。軽さがあってしかもって感じだね。これで、漆黒ねえ。これでちょっとは防御力がマシになるかな。こんなもんか。じゃあちょっと話を聞こうか。一度過ごした日々は守るべきものを私に教えた。なれど憧れた兄上の背は追うほどに遠ざかり、余人の及ばぬ彼方へ。募った深い悩みは心に隙を作り、返せぬ道を選んだ。兄上が作る世には光が、その輝かしい世に愛する者だけは残したい。急がんと、火が。最後のお別れをする暇間をください。さあ、ゲットだけど、いや強かった。いや
強すぎてお市の話が入ってこん。まあまあまあ元気になればいいっていうところだね。さあ、いやーにしてもなんとか進んじゃ進んだけど、あるのだろうな。どれ、鑑定だけして。いやーほんと強いね、ボスがね。もうほんとヒット&ウェイじゃないとどうにもならない段階に来てるからね。まあまあまあ、今回ここまでですね。で次回が、次のショート次編へ進むとありますので、こちら進めていきたいなと思います。まあサブはそのうち済ませる感じでもいいかなっていうところですね。ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃあまたな。